送りジョイントを指で挟むようにして持ちます。この際に丸刃で指を切らないように注意する必要があります。そのわけで、はい、どうもこんにちは、しじこです。兄です。後藤です。僕たち革の職人やっていまして、普段は革の財布やバッグを作っております。はい、で今回ですね、実践革職人が教える好き聞講座第3回ということで、はい、本日はですね、送りロールの取り外しの仕方を説明させていただきます。今回はこのマイナスドライバー1本でできるんで、このマイナスドライバーを使って解説していきたいと思います。ではそれでは早速やっていきましょう。じゃあまずはじめにこの作動板を外していきます。でこちらの作動板も外していきます。ではスプリング針調整レバーをレバー掛けにかけます。次はセンター留めネジを緩めます。センターピンのロックを解除します。この送り支え枠を外す際に送りジョイントが落下して丸刃を傷つけることがあります。なので送りジョイントを指で挟むようにして持ちます。この際に丸刃で指を切らないように注意する必要があります。次はこの切りくず取りを外します。このネジを外すとビアダルが取れます。でネジを外すとこういう風に外れます。この時ここにワッシャーが挟まってるんで、これはなくさないように保管しておいてください。間に通ってる送りピンを外します。では戻していきます。送りピンをまずここに入れてもらって、ワッシャーを通してこの穴に入れるんですけれども、この時、こちら側の注油油の穴とこちら側の穴を合わすようにして入れます。この送りピンの差し込み具合によって送りロールの回転が制御されるので、この時スムーズに回転するか確認しておきます。で確認できたのでネジを締めます。送りジョイントをこの溝に合わせて差し込みます。たる側もこのように刺さるようにします。では取り付けていきます。送りジョイントが刺さったら、次は送り支え枠を出っ張りのところへ入れます。センターピンをドライバーのお尻で叩いてはめ込みます。次はセンター留めネジを締めます。でこの時に送り押さえ枠にガタがないか左右に動かしてみて確認します。スプリング針調整レバーをかけます。テンションは実際にスクカーによって変更するため、ここでは一番弱いテンションで取り付けておきます。送り調整レバーの動きにガタが出ないように引っ張りネジを調整してテンションを見ます。送りロールと丸刃の間隔を確認し、丸刃の内面と送りロールの表面が平行に揃っていない場合は平行に揃えます。こちらのネジを回してビアダルを平行にしていきます。でこちらのネジで上下を揃えていきます。近づいていったら両手で調整しながらやります。作動板を取り付けていきます。最後これをつけて完成です。じゃあそのわけで、実践革職人が教える好き聞き講座でございました。で今回は送りロールの取り外し方の説明をさせていただきました。
で途中出てきましたこの切りくず取りなんですが、うちに関してはこれ使ってないんですよ。というのも樽に逆に皮が巻きついて扱いにくいので外しております。というより大体革職人外しているところが多いです。送りロールなんですけど3種類のあります。ゴムビア、石ビア、鉄ビアで、このゴムビアは柔らかい材料をすくときに適しているんですけれども、ゴムビアに皮が巻きついてしまうことがあるんで、そういう場合は石ビアを使う。石ビアと鉄ビアの差なんですけれども、鉄ビアは主に一番硬い皮をすくときに使うんですけど、一般的に革職人は石ビアを使っているところが大半です。すきを専門にしているすき屋さんの場合は、すき機に集塵器をつけてます。これはなぜかというと、この集塵器をつけることによって送りローラーに皮がひっつく前に集塵器が吸うんで、送りローラーに皮がつきにくくなります。そんな感じで、今回送りロールのセットアップの仕方でございました。次回はこの送りローラーの点検の仕方を、短い動画になると思うのですが詳しく解説させていただこうとします。でこの動画でちょっと分かりにくかったことは、週2回水曜日と金曜日の20時にライブ配信もしていますので、その場でリアルタイムでコメントしていただくと詳しくご納得いくまで説明することができますので、どんどん遠慮なくお声掛けください。このチャンネルが面白いと思ってくださった方、今夜チャンネル登録マークができていますので、そちらをクリックしていただけると嬉しいです。でちなみに僕たちの CC コードホームページはこちら貼ってますので、そちらも見ていただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。じゃあ次回もよろしくお願いいたします。さよなら。